この夏絶対行きたい。ケーブルカーで行く鍾乳洞でビビり散らかす。私たちは自然と友達。おし旅。ここは東海地区最大級の鍾乳洞。洞窟に行くにはケーブルカーに乗っていかないといけないんだけど、何この雰囲気ある木製のやつは。到着したら早速鍾乳洞の中へ。ちょっとここ危ないから、こういうとこの歩き方教えてあるわ。こうです。いや、怖すぎ。すごい大きい空間からめちゃくちゃ狭い通路まで歩いて進むと、いや、水やって。最後には大きい滝もあってびっくり。そんなここは大滝鍾乳洞。